セレベスクイナは、ツルモククイナか、セレベスクイナ族に分類される鳥類。本種のみで、セレベスクイナ族を構成する。インドネシア固有種全長29から30センチメートル。お葉は短い。顔から胸部にかけてと背の羽衣は早う色。喉には白い斑紋が入る。腰の羽衣や翼は、赤葛色。体側面や腹部には、白と、 泡褐色の不明瞭な横縞が入る。おばき部の仮面を覆う羽毛は、海黒色で白い横縞が入る。くちばしは細長く、下方へ、やや湾曲する。くちばしの色彩は、肺褐色や褐色。オスは、後首の歯衣が、赤褐色。交際は、大大褐色や褐色で、下くちばし気部は、黄緑色。講師は黒い。メスは、後首の歯衣が、 民籍活色で喉の白色斑が小型。黄彩は赤だい色やだい色で、くちばし器部や下くちばしは赤やだい色。光子は早お色。標高線3 0 0メートル以下にある、ツル植物や竹、ガマが繁茂する虹林や低木林、草原に生息するが、その周辺にある原生林や水田に生息することも、ある。飛翔することはできない。 英名スノーリングはいびきの意で鳴き声がいびきのように聞こえることが由来。食生は動物食で小型甲殻類やトカゲを食べると考えられている。繁殖形態は卵生。繁殖期は不明だが8月にヒナが発見された例がある。開発による生息地の破壊、卵殻などにより生息数が減少している。 また人意的に移入されたの猫による捕食などにより生息数の減少が懸念されている。ありがとうございます。